みんな飼ってる？福良山です。ジングルベールジングルベール鈴鹿鳴る。やっと福良のところにもクリスマスが来ました。今日は先日のジェスチャークイズでゲットしたプレゼントの開封になります。福良スタッフさんからちゃんとクリスマスプレゼントをいただきまして、なんと3つもご用意がございました。こちらです。ドン。3つなんて太っ腹すぎる。さすが松ランクのプレゼント。しかも本当にまだ中身が何にもわからないので、ものすごくドキドキしています。ではでは早速開封していきたいと思います。行ってみよう。はい、ということでまずはこの1から開封していこうかなと思います。すごい大きめです。お、じゃあ実際にちょっと開けていきたいと思います。ちょっと待って、なんか見えた、もう見えた、ちょっと待ってちょっと待って、え、あ、すごい、え、これはお菓子なんですけど、めちゃくちゃでかいカルビーのピザポテトって、あのあれや、ポテトチップスです。これでっかくないですか？嬉しい。これくらいお菓子大好きなのでめちゃくちゃ嬉しいです。帰ってから開けるか。ちょっとこれめちゃくちゃでかいのでちょっとここら辺に移しておいてほしいですありがとうございます。ピザポテトゲットしました。イエイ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 。メッセージの中にメッセージ、そんな粋な計らいが。開けますよいしょ。中はね、ピザポテトがちっちゃいのが何個も入ってるような感じだったんですけど、じゃん、カルビーのピザポテトテイクアウトボックス、2段階に味付けされ満足感たっぷり、独自製法で唯一無二の罪の美味しさを誇るピザポテト、大きなテイクアウトボックスになって登場。独り占めするもよし、パーティーでシェアするもよし、ゲームしながらでも食べてくださいということでなんとあのゲーマーの福来にあの美味しいお菓子をスタッフさんが用意してくれたみたいです。ありがとうございます。あ、これはもう早速大好きなバロラントをやりながら手をぐちゃぐちゃに汚して食べたいと思います。ありがとうございます。次はあえての3番を開けていきたいと思います。3番、白くて可愛い袋に入ってるんですけど、ちょっと早速開けていきます。なんだろう。サイズはね、さっきよりの半分ぐらいかな、中くらいのサイズで、よし開けますよ。じゃん、待って、めっちゃ可愛い。ちょ待って、なんか2匹いるんですけど、ちょっと待って、めっちゃ可愛い。これはあれですね、お馬さんのぬいぐるみ、あのめちゃくちゃ可愛い。しかも、あ、これふくらい気づいたんですけど、もしかしてふくらいの好きな足毛カラーのお馬ちゃんじゃないですか、これは。あめちゃくちゃ可愛い。いやー、これやばいですね。おっきめのお馬ちゃんとちょっとちっちゃい子供のおもちゃの2体ぬいぐるみをプレゼントしてもらいました。しかもクライの好きなギンガムチェックのあれつけてるんですけど、クライのハートを見事射止めました、このぬいぐるみはありがとうございます。足毛の馬のぬいぐるみ、馬グッズホースシューさんのぬいぐるみです。ミューチャリーのぬいぐるみを探したのですが見つからず、似てるのを見つけてまいりました。確かにちょっと面影あるよな。競馬場に行った時は連れてってください。はい、ありがとうございます。いや、めちゃくちゃふくらい好みのお馬さんで、これはあれだな、 X に今度投稿したいと思います。はい、ありがとうございます。いや、嬉しいな。スタッフさんが優しすぎてちょっとふくらいジーンとしてますが、最後の3つ目ですね、2番をいきたいと思います。封筒なんですけど、あ、中に紙が入ってるので
馬券、いやそんなことない馬券ではないかもしれない。よいしょ、じゃん。歌ってみた取りましょう券。歌ってみた取れる券ってことですか、これは。ぜひ取りましょう。なんとそういうことですか。歌ってみた取れるってことですね。3つ目はですね、なんと福来の歌ってみたを取れる券をゲットしました。福来、歌ってみたまだやったことがないので、なんか取りたいなって思ってたんですけど、まさかまさかまさか、ありがとうございます。ぜひぜひ取りましょうということで、また歌ってみたできたら皆さんにお知らせするので、ぜひ聴いてください。いや、マツランクジェスチャークイズを見ていただけるとわかるんですけど、福来ボーちゃんのモノマネを頑張ってやったらマツランクもらえたんですけど、いやお菓子も好きやし、ミューチャリーのぬいぐるみも、ミューチャリーじゃないわ、ミューチャリー2のぬいぐるみもめちゃくちゃ可愛いし、なんと歌みたもできるっていうことで、すごい豪華で、くらい感動しています。もうね、今日の夜ね、バロランとやりながらピザポテト食べて、ちょっとモニターの横にこのぬいぐるみちゃんたちを飾りながら、歌もあるということで歌も練習してっていう感じで頑張りたいなと思います。いや、めちゃくちゃ嬉しい、ありがとうございます。たくさんパチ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 、歌ってみたがいつ出るかは未定なんですけど、皆さん楽しみにしててください。それではもしよろしければ高評価とチャンネル登録をお願いします。コメントもどしどしお待ちしております。あと質問やこんなことやってほしいってことがあったら、概要欄にある質問ボタンからでも受け付けております。それではおつえまー。